おっちゃん、はい、おっちゃん、なんでそのビビってんの。よし、来い。ルルがもう待ち構えてたよ。マスター。こっちの子たちはシャーって言ってます。え？チビたちはシャーってオスカーがキャって言ってる。オスカーがキャって言ってるよ。これ犬よ、ルルちゃん。ルルちゃん、これ犬よ。君たちよく思ってくれよ。うん。こっちだもん、ルル。後ろから。エマ。これ犬よ、ダメだよ。ダメルちゃん犬用だから。ビビッ。まあ、チュールが一番食べやすそうだけど。オスカーもうないよ。早いんだよ、食べんの。もうないよ。やりますか。はい。そんなガブガブ食べたらみんなびっくりしちゃうでしょ、あんた。そんなね、オスカーの方がね、様子を伺いながら食って。
疲れたよ俺って早く帰ろう。おすけ。お友達になろうってなって。異文化交流って大事ですからね。なんで自分で近くに来てシャワーしてんのよ。俺の残り飯をよし、山塚君、今回はこの辺でバイバーイ。